あ、すみません。ここでちょっとコミュニケーションの話題だけちょっと触れます。コミュニケーションには誤解があります。セリグマンの本を読んでいて私思いました。私誤解してました。多分皆さんも誤解してるんじゃないかなと思います。女の人に注目してください。私たち、まあ、ここが上司であったり友達であったり、ね、先生であったりするんだけど、私たちって A ばっかり考えてます。あの人に何て言おう、みんなは私のこと何て思ってるんだろう、 A ばっかり考えるんですが、コミュニケーションの出発点は B です。まず自分で自分にイエスと言う。どうせ俺の言うことなんて聞いてくれない、どうせ私には価値がない、そういうつぶやきでいっぱいだとそもそも話せません。あるいは話すときにものすごく上がってしまいます。だからまず自分で自分にイエスと言う、これが出発点であるということですね。